Hey y'all, come look at this. なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。私が誰だって？サンダーストライク！サンダーストライク！サンダース一本サンダーストライク！なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。なあなあ、早くみんなのとこ行こうぜ。